始めた。ねえの方が先に始めたし。いや、ラミーのが始めたね。ねえのが3秒早かったし。いや、ラミーのが5秒早かったね。姉さん、姉さん。はい。姉さん、アイドルらしからぬ声お願いしてもいいですか？あ、いいよ。ちょっと待ってね。きったねー、しみるー。ちょっと待ってな。疲れた心に染み当たるぜ、汚い声が。涼しくなれ。萌え萌えキュン。